今回はね、焚き火台洗いたいと思います。撤収時に洗えばいいんですけども、ちょっとバタバタして洗えないので、こちらをちょっと外とかマンション住まいなので外で洗ったりできないので、ちょっとこういった風呂場なんですけれども洗っていきたいと思います。実際皆さんどういうふうに洗っているかがわからないんですけども、ちょっと私のこんな感じで洗えばいいのかなっていうところをちょっと今日やっていきたいと思います。通してご処理します。
ことで今日は初めての夫婦キャンプです。イエイそれでいいの？分かったよ。はい、今日は初めての夫婦キャンプです。長野県阿智村。さっきそれ入れたけど大丈夫？今やり直してるんだけど。やり直してるの？分かりました。